おめでとう、相模百姓駅水木です。今日ハードオフでこれ1000円ぐらいで売ってたんでつい買っちゃったんですけど、 USB3.0 のポートが7つ付いてて、なおかつ外部電源から電源取れるんで、パソコンの電源が弱い場合も外部電源から電気供給してしっかりスピードが出ますよっていう商品で、これなかなか良かったんですけど、それで1個ちょっと豆知識、これちょっと今見せたらとはちょっと違う商品なんですけど、これね、これ USB3.0 のポート3つ付いてる、これ USB のポートが3つ付いてて、で SD カードのスロットも付いてる。まあこれアリエキスプレスで500円とかだったんだ、結構安く買ったんですけど、 USB3.0 と 2.0 の見分け方ってみんな知ってますか？これね、この中を覗き込むと金属の接触部っていうのかな、 USB3.0 の場合は金属の接触部が5本入ってるんですよ。当然この、オスの方よーく見ると一番奥に金属の接触部5本付いてるんですね。でこれが USB2.0、 ほらこれ4本しか付いてないですよね。こうやってこの 2.0 は4本しか付いてない、で 3.0 は5本付いてる。 2.0 と 3.0 ではもう速度の段違いなんで、そこは確実に見分けて買いたいものです。それだけでした。ありがとうございます。